い、どうもこんにちは、こんばんは。ジャック・スパロウがボスとして来てほしい人、高評価どうもスルフィーです。ということで今回はなんですけど、今回は新ボスのフリー、やったー。何回目？いやーってことでね、最近まあアイアンマンの新ボスのフリをしたばっかなんですけど、このジャック・スパロウが来たということで、またまたまたね、新ボスのフリをやっていっちゃおうかなということで、まあ最近ね、もうミスでこの販売されたね、このジャック・スパロウスキン、まあ僕はねアップデートされてもうすぐねそれを見つけて買えたので、まあ今このねジャック・スパロウを入手できちゃっているよということで、まあ今回はこのジャック・スパロウスキンを使ってね、新ボスのフリちょっとやって、敵のねプレイを騙していけたらなということで、早速やっていきましょう。クリエイターサポートゼルフィーにすると、もしかすると起きたら1億 V バックスもらえてるかも。さあということで早速やっていきましょうか。いやこれ今回のボスの振りに関してはね、ワンチャンね騙せるんじゃないかなと、まあ、なんでかってこのねジャックスパロウスキン入手できた人って多分世界であんまいないと思うんですよ、まあ、だからこそね、なんでジャックスパロウいんのっていうのでまず驚いてくれると思うので、まあもうそれでボスの振りね、もうスキンとしてまだ販売されてないと思ってる人もいると思うから、もうボスの振りねしやすいんじゃないかなと思ってますよ。で今回ね降りる場所はまあこの真ん中ですね。はい、ここになんで降りるかっていうと、ここら辺ね、なんか船、なんか沈没してる船みたいな、まあ船はないんだけど、旗があるんだよね、船の旗みたいなのがあるんで、まあちょっといいんじゃないかなと、ちょうどなんかここら辺になんかいそうな感じがするのよ、普通にジャックスパローが。まあそんな理由でちょっとここに降りさせていただきますよということで、まあとりあえずちょっとね、ボスのふりして敵を倒すためのね、武器ちょっと入手しましょう。まあこれね、新ボスのふりつってますけど、まあ NPC のふりみたいなもんでもいいや。うん、NPC だと思ってもらえても僕は成功です。はい、もうどっちでもいいです。ね、もうボットだと思ってもらえれば、はい、もうね、まあ、僕のプレイボットみたいなプレイなんで、まあもう騙せちゃうでしょうということで、やっていきましょうか。さあ何がある武器、お、いいやん。いやそんな良くもないわ。まあまあまあ、でもまあ最低限ね、あと回復来い、シールド浮いた、シールド来い、おーい、まあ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 、まあフォートナイトはね来いって言ったら来ないからね。あ、てかさ、これあれじゃん、確か真ん中にさあったよね、これスラープバレルのタンク、これ確かあったからさ、なんかめちゃめちゃいっぱいあるところあるから、そこを行くか。え、てかさ、エピックさんさ、あ、待て、やばい、敵いる。待て、エピックの、なんか悪口、いや、悪口は言わないよ。で、なんかさ、エピックさん、なんでこのパイレーツ・オブ・カリビアンのさ、ジャック・スパロウスキンね、売っちゃったんだろうね。本当はね、パイレーツ・オブ・カリビアンコラボが7月19日から始まるらしいから、7月19日に販売する予定だったんだけど、はい、なんと、昨日ね、昨日、まあ、6月22日に、販売してしまったと。もう1ヶ月早いね。はい。1ヶ月早くね、販売してしまうという、もうすごいミスをね、犯しましたよ。はい。もう何やってるんですか、エピックさん。てかなんか、アップデートでなんかさ、霧みたいなのできたよね、ここね。すーごい煙いんだよな。あと、こんな船の、なんか、ガラクタみたいなのあったっけ？なんかこれ、アップデートで追加されたよね。え、てかここさ、本当にジャック・スパロウいそうじゃない？ちょっとわかんない、これ。なんか、いそうな感じするよね、全然ね。じゃあ、どうしようかな。トラバーサルエモートで、はい、これですよ。これっぽくない？これ。ねえ。え、もうこれ超ボスの振り、これ。旗から見たらめっちゃボスじゃない？これ。もう NP、あ、敵いる、敵いる、敵いる。敵いるよ。敵いる。え、待って、待って。撃ってる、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 撃ってる。来い、来い、来い、来い。あれ、ボットだな。お前、ボットだろ、絶対。おめえ、貴様。貴様、ボットだよな。おい。ちょっと、絶対ボットだって。はい、よいしょー。ボットは来んな、ちょっと。ボットは僕のこともプレイヤーってね、分かっちゃってるんだから。さあ、ちょっともう一回行きましょう。ね。もう一回、ちょっとここで、歩き回りますよ。はい、ここで。え、でもマジでボスだね。てか、ジャック・スパロウ、かっこよ。画質めっちゃ、一番高いのでやってんだけどさ、めっちゃかっこいいね。ここに似合ってるよね。てか、この場所ね、ほんとに。いや、あと、ちなみにですね、昨日のアップデートでね、NPC でね、マグニートが来たわけですよ。もうマグニートの振りもやります。ちょっと最近ちょっとボスの振りばっかで申し訳ないんですけど、もうネタがね、ネタ切れってわけじゃなくて、ネタがありすぎて逆にね、逆にやんなきゃいけないっていう。だからちょっとネタ切れだろ、このクソ野郎みたいなコメント書くね。キッズはちょっと消えてください。ネタは無限にあるんだよ！ってことで、ストレス発散を、させていただいたところで、ちょっと待ちましょう。ね。もう敵が来るまで、僕はひたすらここで歩いていきますよ。でもアンチも入ってるからね、しかも結構真ん中のね、あたりだから、結構アンチも入りやすいっていう、まあ、かなりいい場所なんじゃないないでしょうか、ここね。さあ、ジャック・スパロウくん、ジャック・スパロウくんじゃない、敵くん、ちょっと来てくれ。いやーこれでも霧が、これ逆効果かな。霧があるせいでさ、なんか見づらくて気づかれない可能性普通にあるよね。一応あれだね、この近くのニトロドロームには敵いるっぽい。ボスが出てるほらマークあるから、
ニトロドロームには敵いるっぽいんだよな。でもメダリオンとか全く取られてないんだけど、みんなバトルはやってない、もしかして。この街半分ぐらいポットもしかして。さあ、歩き始めて5分ぐらいが経ったんですけれども、もう残り人数38人。あ、でもメダリオンの人がこっち来てない？あ、こっち来てるよメダリオン。いいよ来いメダリオン、来てくれ。ここ空いてるよ、ここ暇だよ今。待って、これ敵来ないパティーン、この試合。いや来るでしょ一人ぐらい。ここ通らない、だってど真ん中だよ。ど真ん中って意外と通ると思うんだけど、通りませんね。水も浅くなったからね、移動しやすくもなったし。ちょっと待ってくださいって、もう早く敵倒したいんですけど僕。あ、いるいる、敵いる敵いる、いるよ、あそこいる、ほらあそこほら、いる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 。ちょっと待って、止まってこう、もう止まっといて、 NPC のふりしよう、もういいよ NPC のふりで。いや、ちょっと待って、敵見えなくなった。ちょ、敵今いたじゃんあそこ、ねえ、おい来いって、おい。もう諦めですわこれは。もう諦め、もうダメだ、もうこっちなんか来ないわ。おい来てくれよ。いや、まあまあまだアンチ入ってるからね、まだ諦めないよ。でも、あ、待って、いる、あれ撃たれたよこれ、もしかしてボット？ねえ、その撃ち方はもしかしてボット、もしかしてあなたボット、あなた、うん、違う、いや分からんぞこれ、どっちだ、うん、どっちこれ、これ、あ、これ多分ボットですね。なんか名前的にもボットっぽいな。おい、マジかよ。何もな、ボットしか来ないの僕の周り。ねえ、頼むって。しかも僕の武器終わってんだろ。なんだこの武器構成。もういいわ。もういい。全部 SMG でいいわ。もうね。全部ご了承武器で。もういいですよ。さあ、引き続きね、歩いていきますよ。え、近いよ、近いよ、近いよ。かなり近い。かなり。いや、でもあそこか。え、結構遠いか。あ、車の音。車来る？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 来い。あ、来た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 。おーい、来い、来い、来い。え、なんで、うわー、気づかれなかった？来ていいのにね。なんで？ねえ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 。おい、来いよ。あ、また車来た。また来たよ、車。え、来い。こっち来い。こっち来い。来いって。来い。おい、来ないんかい！でも、運がいいことにね、アンチにはね、なんか恵まれてるんだよね。まだ入ってるよ。いや、これアンチギリギリになったからさ、こっち側あたりから来るんじゃないの？ここら辺ね。回復とかしたくてさ、ここのタンク、ね、僕がもう使っちゃったけど、壊しにとか来るんじゃない？なんか銃声は聞こえる。銃声は聞こえるんだけど、ちょ、僕と戦おうぜ。なあ、僕と戦おうぜ。ちょっとここ来てくれや。お前、車の音、車の音、車あるよ、車あるよ。待って、来いって。こっち来い。車の音、あ、もう聞こえなくなった。ああ。あ、待って、アンチ入るし、しかも、見て、先目めっちゃ近い。え、先目っていうか、天空島。これちょっと、結構、大チャンスじゃないこれ。かなり大チャンスな気がするんだけど。おい、え、待って、めっちゃ近くにできる。待って、あ、メダリオン持ち？おい、なんで僕に気づかないのかな？これ NPC だと思われてさ、逆に気づかれてない説あるよね。あ、待って、ほら、なんか来た。来い、来い、来い、どこ行くね？あ、そう、空島来てよ、空島。いや、多分ね、今結構ここら辺敵いると思うんだよな。結構敵いっぱいいると思うんだけど、来いよ。おい、もう待ってるよ、僕。あ、来たよ。え、ここ、こっち来る？待って、後ろ向きたい。どこ行った？おい、まだ僕のこと無視して空島行ったよ！いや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 。ねえ、もう正直これ半分フリーキルみたいなもんなんだからさ、もう簡単にキルできるよ。ここに歩いてるジャックスパロいるからね。え、でもね、こんな近くにいたんだよ。見て、ほら、あそこの車から降りてさ、あっちまで行ったんだよ。なんで気づかないのかな。すごいよ、逆に。なんか本当に NPC だと思われてさ、スルーされてる説ない？これ。なんかそんな気がするんだけど。え、でもさ、あの、上に行ったやつ、そろそろ下とか降りてこないかな。あ、来た。いるよ、右に、右に。消えた。あー、あっち行っちゃったよ。行かないでー。ちょっと待って、こんな大チャンスでさ、誰一人来ないってさ、もう、え、これ、もしかして、え、無理だったりしますこれ。ちょっと待ってくださいって。いや、僕はまだ諦めない。まだ諦めないが、アンチが終わる。さあ、絶対外れるでしょ。おー、めちゃめちゃ外れたー。そして残り人数も、もう10人です。残り10人で、アンチ外、ここに人は来るのでしょうか？答え、来ません。やばい、もうアンチも来ちゃう。もう諦めだ。一回ちょっともう、アンチ行くぜ。もうアンチの中入って、なんかどっかでできそうなとこないかな。ここの街とかは、誰も NPC とかの時はいなかったから、ワンチャンありじゃねか？ちょっと、移動しようじゃ。まあもうジャックスパローなんてね、どこ行ってもおかしくないですから。はい。もうどこ行ってもおかしくないから、もうどこ行ってもいいよね。ということで、アンチには私入れましたよ。アンチには私入れまして、で、ちょっと青ピンのところあたりかな。青ピンのところあたりで、ボスの掘りしちゃいましょうかね。もう残り7人だから、こんなに適当に走ってても、誰とも合わないっていうね。なんて素晴らしい世界。平和は平和だ、平和。もういいか。もうここら辺から、ボスの離職、ここ。ねえ、もうボスというかもう NPC のフリーだよな、もうな。ここまで来たら。なんかこっち来てるよ、一人こっち来てる。来てるよ、こっち。え、メダルのやつがこっち来てなかった。どこ行くのだわ、これ。どこ行くの運がいいことになんか、ギリギリアンチ入ってんだよ。あ、待って。なんか、めっちゃ来てる。めっちゃメダルの近いよ。メダルの枠ない？もう近いよ。え、どこいんの？どこいんの？どこいんの？メダルの人。ねえ、しかもあと4人だし。なんで僕こんなことしてて、トップ4入れんだよ。え、待って、やばい。なんか戦ってるぞ。これトップ3入れんじゃないか、これ。
ねえ、トップ3入れちゃうよこれ。もうだってちょっともうさ、これアンチ外れんだけどさ、もうここ以外でさ、あのボスの振りできそうな場所わかんないんだけど、もうないよね。だってこれこことかにいてもおかしすぎるでしょ。あ、敵いる、やばい、バレた、これバレた、よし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 、待って今こいつ、いや待って待って、今これ成功じゃないねえ、これ結構成功じゃないですかこれ。わあ、今一瞬さちょっと躊躇したよね打つの。一瞬なんか躊躇したってことは、僕のことをなんか NPC かなんかだと思ったんじゃない。ちょっと一回リプレイ見てみる、この人の最後の視点。これ最後の敵はどうしてたんだ、ちょっとどっから来たんだ、どっから来たかもわかんないんだけど、もうちょっとだよね。どこだ、ここで僕が歩いてます。で、あ、来た、こっからここにいるんだ、この人の視点。どう映ってたの、なんかめっちゃ NPC っぽくない、ちょっと待って、めちゃめちゃ NPC っぽいじゃん。あ、でほら今これで僕が建築したから、ちょっとほら攻撃しだしたからってことを考えたら、これなんか NPC のフリは成功してるよねこれね。結構僕が攻撃するタイミングもさ、これ完璧だったんじゃないの、意外とね。えこう来てさ、ほらこれね、構えてんだけど、ほら撃たなかったじゃん、ほら撃つのやめたんだよ今、撃つのやめて僕が建築しだして僕に撃たれてもう焦ってほら建築しだすっていう。NPC のフリはいけたわ。あ、まあ、いや悪くないんじゃない、ちょっと、まあ、もう一試合ぐらいやろうかじゃあ。さあってことで、まあ、もう一回ここ降りましょうかね。まあ、やっぱ場所的にはね、ここが一番いそうな感じがするんで、とりあえずここ降りますか。じゃあまあまたここら辺にある家漁って、まあ、タンク割って、もうスチールも全回復しちゃいましょう。いやでもね、ボスのフリはできてるか分かんないんだけど、 NPC のフリはね、あ、もう完璧だったわさっきので。なんか遠目から見たら、まあ、相手視点から見たらさ、結構ちゃんと NPC だったじゃん。いや、いけるね、これ。よしよしよし。とりあえず、ここでまあ、回復させていただきましての、まあ、武器もね、まあ、正直 SMG さえあれば、まあ、なんとかなるから、SMG っていうかね、このタクティカルアサルトでも、まあ、ご利用するものがあれば、まあ、なんとかなるから、まあ、いっか、これで。よし、じゃあ、また真ん中行きましょう。資材もちょっとだけ欲しいな。ちょっとだけ資材もちょっと集めて、よし、行きますよ。てか、ここ意外と敵いないんだね。ここにタンクあるからさ、意外と人来んのかなと思ってたんだけど、全くいないね。そんなここ人気ないんだね。それじゃあ僕がこのタンクを全部いただきましょう。オッケー、ありがとう、いただきよー。あ、これいいんじゃない、トゥーフックキャノン。これ結構一発ドカーンって入るからさ、これ結構持ってていい気がする。で、こっからね、トラバーサルエモートで歩いていきますよと。さあもうあとは敵来い、敵来るんだ、敵いるぞ、敵いるぞ。え、なに、なんかいる、誰、お前はボットか、お前は誰だ、お前はなんかわからんな。よくわからんけど、まあ、とりあえず倒していく。いや、なんだったんだ、あいつは。あいつはよくわからんが、まあ、倒せたからいいだろう。で、まあ、敵が来る気配はね、まあ、もう、もちろん1ミリもありませんね、とりあえずね。もちろん、もう1ミリもないですね、本当に。あ、でも、まあ、銃声は聞こえるから、周りに敵はいるかもね。でもね、第一アンチの収縮終わってないのにね、あ、待って、なんか来た、なんか来た、なんか来た、何あいつ。え、何あいつ、え、何、やばい、バレた、やばい、バレた、普通にバレた、やばい。はい、倒すぞ。危ねえ、普通にバレたぞ。あれ、普通にバレたぞ。やばい、待って、なんか敵いるくね、なんか撃たれたぞ。これ、普通の敵、あ、もう普通の敵っぽいな、あれ。やばい、普通の戦闘なんだけど、これ。なんだあいつ、なんか逃げたぞ。よくわからんが、なんか、何発かって逃げてたから、まあ、逃がしたろう。あ、なんでバレたか分かったわ。これさ、この妹さ、あの、スターウォーズの曲流れてんのね。僕、著作権でこれ切ってるからさ、流れないのよ。だから多分、今の敵、流れてたんだろうね、これね。まあ、だから多分、1試合目の最後に僕が殺された敵、あいつは多分、音切ってたんだよ。それで多分、音に気づかずに僕のこと NPC だと思ってくれたんだけど、多分さっきの敵はね、音聞こえてたんだわ。そりゃバレるわ。いや、これあれか、ちゃんとパッドとかでやんなきゃダメか。ちゃんとパッドとかでさ、こうやって歩けば。あ、これでこうやってね、歩いてればいいんじゃない？あ、いいじゃん。これなら騙せるでしょ。まあ、ここら辺、歩いとく？ここら辺。こうやって。あ、いいんじゃない？これで。ねえ。これでいいんじゃないんですか？あ、これでいいじゃん。ねえ。いい、悪くない。あ、敵来た。敵来たよ。来たよ、敵。やばい。来い、敵。いいよ、いつでも来て。おい、来ないんかい！ジャック・スパロー、めっちゃかっこよくない？すごい今頃だけど。これ、歩かせてるだけですごいかっこいいんだけど、もうこれ、光の当たり方とか見て、なんか映画見てる気分なんだけど、普通に。やばいな、もう、残り27人なんですけれども、どうするんですか、ちょっと。ねえ、もう、残り27人なんですけれども、あ、できる。できるよ。はい、あー、やばい！あ、でも今騙せたよね、一瞬騙せたくない！今殺されたけど、こいつ今一瞬騙したよね。これもリプレイチェックしよう。さあ、ここら辺ですよ、ここら辺で
で、ちょっと僕正直気抜きました。ここら辺。ね。ちょっと気抜いたときに、はい、敵がやってきました。はい。でも、めっちゃ NPC っぽい、めっちゃ NPC っぽい。ほら、結構これ、ちゃんと騙されてるよね。だって、撃たれないってことは、もうそういうことよ、これ。ね、ほら。ほらほらほら。え？で、ちょっと相手視点見て、相手視点。これかな？この視点、ほら。ほら。で、構えたから撃ったって感じだわ。多分。いやいやいや、いや、まあまあ、なんか多分ね、ちょっとは騙せたんじゃない？わかんないけど。ほら。NPC っぽいよ。ほらほらほら。でも、ここで止まって、撃たれたから撃ち返したみたいな。でも、絶対そうだって。いやー、まあなんかちょっとでも、ボスだと思ってもらえたから、まあ、なんでも、もういっか。いやー、ってことで、やっぱ、成功率高かったですね。やっぱり、ジャック・スパローだと。だって、アップデートもね、あったばっかだし、ほんといそうだもんね。いや、今回はわりかし、いい感じで、まあ、負けちゃったけど、いい感じで取れたんじゃないかなと思うので、ぜひね、また、ボスの振りとか、NPC の振りやってほしかったらね、コメントで教えてね、あと、高評価とチャンネル登録ね、よろしくお願いします。それでは終わります。バイバイ。